こんにちは、 DMM ドリームクラブの椎名です。今日は2023年の8月31日木曜日、午後6時を回ったところでございます。先週末は4頭が出走しました。まず土曜日の札幌6レース芝 1500m の3歳未勝利戦にはアイワナアイドルが出走して13着でした。コースアウトを切って先行したんですけれども、勝負どころから下がってしまいまして、残念ながら3戦連続で3歳未勝利戦で9着以下になってしまいましたので、未勝利戦出走はできないということで現役を引退することになりました。9月2日土曜日に競走馬登録を抹消して、来週のサラブレッドオークションに出品する予定です。新潟8レースの牝馬限定3歳以上1勝クラスダート 1800m に出走したトゥザヒロインは9着でした。後方から差を詰めてきたんですけれども、もう一伸びがなく、レース中に右目を挫折しまして、レース後には破壊してしまったということで、まあ、幸いその後歩様が良くなってきましたので、このまま厩舎で様子を見ようということになっております。問題なく回復してくるようであれば、次の中山開催のダート 1800m 一勝クラスのレースに出走する予定です。日曜日は小倉級レースの彦山特別芝 1800m にホープインザダークが出走して12着でした。序盤は先行したんですけれども、だんだん下がってしまいまして、残念ながら中央復帰戦で結果を出すことはできませんでした。敗因ははっきりしないところもありますけれども、続戦しながら原因を探っていくということで、使えるようであれば中1周でダート 1800m のレースを使いたいということでした。小倉11レースの小倉日経オープン芝 1800m にはトップオンメジャーが出走して5着でした。後位 4,5 番手を追走して、見せ場たっぷりの5着ということで、条件を変えて頑張ってくれました。馬体を緩ませず使っていった方がいいタイプということで、レース後も疲れはそれほどないということですので、この後は中2周で9月16日の阪神11レースケフェフスステークスを目指すことになりました。今回きっかけをつかめたと思いますので、次また頑張ってもらえたらなと思っております。さて、トレセンの情報ですけれども、来週のシオンステークスを予定しておりますグランベルナデッドがミオノットチップコースで追い切りを行いました。6話の82秒7姉妹11秒2というタイムで内から合わせたんですけれども、先行した馬をきっちりとかわしまして、まあ、それほどスピード感は感じなかったんですけれども、姉妹のピトハロンは11分2と、性能の高さを見せてくれたかなと思います。まあ、活気があって雰囲気もよく、騎乗した調教師さんも重苦しい感じはないということでしたので、来週のレースに向けて順調に仕上がっているんではないかなと思います。休み明けのレースになりますので、まずは順調に来週まで持っていきたいなと思っております。同じく来週の京成杯オータムハンデを予定しておりましたタイムトゥーヘブンは夏バテの状態から持ち直しつつあったんですけれども、まだ本調子ではないということで、来週のレースには間に合わないという判断になりまして、目標を10月1日のポートアイランドステークス阪神芝 1600m に切り替えることになりました。状態を見ながらゆっくり進めていくということで、間に合わない場合は10月21日の東京富士ステークスに向かうことも考えております。少しずつ見本の気温も下がってきてはいるんですけれども、まだまだ暑いですので、少し楽をさせて徐々に調子が上がってくるのを待つということです。同じ戸田厩舎のドリームクルーズは今週からゲート練習を始めまして、まだ手動でゲートを開けている段階ですけれども、落ち着きがあって中立から発進まで問題なくこなしているということです。再来週にゲート試験を受ける予定です。2歳馬ラオラシオンは9月16日の中山4レースダート 1800m の2歳新馬戦でデビューすることが正式に決まりました。今週は斉藤新騎手が見本まで来てくれまして、追い切りに乗ってくれたんですけれども、6波論83秒に姉妹11秒7と5波の2勝クラスを追走して併入と、なかなかいい走りを見せてくれました。斉藤騎手もまだ緩いけど動かすとキビキビしているということで、いい感触をつかんでくれたということですので、仕上がりが進んできているかなと感じます。同じく2歳はレイデラルースは9月17日の中山2レース芝 2000m の2歳未勝利戦に向かうことになりました。先週はダートに行こうかという話だったんですけれども、普段騎乗している調教助手の方から口向きが良くなっているのでもう一度芝を試せないかという点がありまして、北村博士騎手とも相談の上もう一度芝に行こうということになりました。現状スタートはもう一つで、なおかつ先行して足を長く使いたいタイプということで、最初の1コーナーまで距離が取れる中山の芝 2000m という条件に向かうことになりました。今週はミホノットチップコースで5波論70秒3、姉妹12秒2と追い切りも開始しておりますので、元気いっぱいに次のレースに迎えるんではないかと思っております。バックスクリーンもミホノットチップコースで4波論57秒6、姉妹13秒4の時計を出しまして、順調に調整を紹介しております。かなり牧場では負けが強いということだったんですけれども、ミホでは馬場入りの前後非常に落ち着いて歩けておりまして、いい傾向ではないかなと思っております。9
9月16日中山ダート 2400m の松戸特別を目標に調整を進めていきます。ということで今週末の出走ですけれども、土曜日に3頭出走することになりました。まず小倉6レースダート 1000m の3歳未勝利戦にはクルチェットが出走することになりました。追い切りは立冬の販路で4販路56秒0姉妹12秒4ということで、先週も出走対戦ありましたので今週もしっかり追って動ける状態にあると思います。当初はダート 1700m を予定していたんですけれども、最後の3歳未勝利戦ということで勝以外の着順は同じということもありまして、思い切って短距離戦に向かうことになりました。いろんな条件を使ってなかなか結果が出ませんでしたけれども、最後にダートの短い距離で変わり身を見せてくれないかと願っております。新潟7レースの芝 1800m 3歳未勝利戦にはオーバルブルームが出走します。こちら三浦のオットチップコースで5波論70秒5姉妹12秒2ということで合わせまで先着を果たしておりまして、体もふっくらして状態をキープできているんじゃないかなと思います。まあ、暑い中、最後の未勝利戦ということでいかに余力を残せるかの勝負ということで、できるだけ体力を温存してきたということですけれども、その調整が功を奏して、なおかつ外回りの長い直線に変わって末脚が爆発してくれればなと期待をしております。札幌10レース芝 1500m の日高ステークスにはアバンチュリアが出走します。去勢手術明けということで、だいぶ体が硬くなってきているということを念頭に置いて手術を行ったんですけれども、硬さが抜けてきて、また落ち着きも出てきて、心身ともに効果が見られるということです。今週の切りは札幌のダートコースで5波論69秒2芝居12秒0ということで、思い通りの調整ができているということですので、休み明けですけれどもコンディションはいいのかなと思います。あと金曜日に雨が降る予報ということで、馬場が渋るとあまり良くないので、今年の札幌の芝状態あまり良くないということもありますので、なんとか少しでもいい馬場で走らせてあげたいなと思っております。最後に今週の札幌での出走を予定しておりましたバンビスタですけれども、残念ながら出走できるレースがなく除外になってしまいまして、未勝利戦に出走ができなくなってしまうということを踏まえまして、競走馬登録を抹消して引退することになりました。現状接着想定をして今週の追い切りも消化したんですけれども、ひずめの状態はギリギリということで、今後はまずひずめのケアを行って、裸足でも歩様が問題なくなった時点で、北海道浦河町の辻牧場に移動して繁殖牝馬となることになりました。なかなか思うように力を発揮できなかった馬ですけれども、ポテンシャルはあった馬だと思いますので、横川さんとして次は活躍してほしいなと願っております。8月が終わりまして3歳未勝利戦も今週末で終了ということで、シビアな時期ではありますけれども、今週末も3歳未勝利は2頭を含め少しでもいい結果が出るように頑張っていきます。今週末もどうぞよろしくお願いいたします。